とことんやりこむ、どうも、なおちんです。さあ今日も妖怪学園 YYY 学園生活をやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは行きましょう。今日はね、ラント君でボスラッシュ行きます。変身はゾディアックにしてます。必殺技はクイーンズブリザードを4つ、これで行くね。ボスは4体、まずエルゼメキア、そしてゾディアライアで、サメキホジロウに、マゼラタイタン、タイタンじゃないやマゼラボルト、その4体をいきます。それでは早速5区でやっていきましょう。それではエルゼメキアいきましょう。ベール使ってくるからちょっとそこを注意していこうかな。ダメージも多分一発1000以上は食らうはずだから注意していきましょう。宇宙服装備してくれよかったな。宇宙服何もなしできたからちょっと辛いかもしんない。よっしゃあ、やったぞ。あ、来た、やばい。追い詰める。おい、追い詰める。クイーンズブリザードは追い詰める、反射されない。なんでだ。普通の攻撃も反射されないぞ。あ、普通の攻撃は反射される。クイーンズブリザードなんで、なんでだろう。これスピリット技なの。俺パワー系の技と思ったら、あ、クイーンズブリザードは反射されないぞ。これスピリット技なのか。まあまあまあいいやラッキーラッキー。まさかの反射されないっていうやつだ。はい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 、いいねいいね。あー、もうラント君はエルゼメキア、ゾディアライアに向いてるね。反射されないっていうのはすごくいい。他のキャラだったらね、とてもじゃないけどあれの間に必殺技打つと死ぬもんね。ちょっと待って、さっきのやつがポワレ俺持ってきてるな。ちょっとポワレ食ってから打ってみましょう。あー、いや違うね、スピリット技じゃない。うん、スピリット技ではない。やっぱパワータイプの技だ。でもなんでだろう、エルゼメキアには反射されない。まあ、エルゼの必殺技みたいなもんだからかな。決める。これはちょっと新発見。いきましょう。やば、おーい、やった、おーいって、3000とか食らってる。これは死ぬ死ぬ死ぬ。追い詰める。戻ってきた戻ってきた。あのね、プラズマはね戻ってくるから要注意。やばい、しゃい。通常攻撃基本的にあんまりしない方がいいんだけどね。追い詰める。オッケー、チャンスなんだけど、クイーンズブリザードの最使用時間は30秒。めちゃくちゃ長いんだ。決める。どうしようもないね。よし、追い詰める。やっぱりこっちの方でも反射されない。ラント君特殊だ。これはいいぞ。物理系のやつって結構戦いにくいんだけどね。ラント君はまたちょっと別で全然戦いやすいタイプ。追い詰める。しゃい。でもこれ最終時間長いんだよな。もうちょっと短ければいいけど、そうも言ってられない。もともとねこんだけ強い技だから、これぐらいの再使用時間でちょうどいいんでしょうよ。うん、陣平の技がちょっと異常なところがあるんだな。おい、なして、オッケー、いくぞ。ああ、まあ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 、まあ、決める。こんなもんでしょう。嘘嘘、ちょっと待って
今俺回避したと思ったんだけどな。ちょっと飯食っときましょう。なかなか回復しないな。回復した。オッケー。いくぜ。食らうねめちゃくちゃダメージ食らうな。でもこれがね、普通のキャラクターだ。これが普通のキャラ。陣平がちょっと異常なだけ。うん、打ち漏らした、もったいない。まあまあ、あ、おお、食らってる。3000、ひどいひどいダメージだ。よし、シャドウマン倒した。オッケー、やった。プラズマやばい。よし、おお、打ちすぎ、プラズマ打ちすぎだ。やった。オッケー、終わりだ。もう一回。はい、では次行きましょうか。もうホジロくんだね。ドジュラスではなかったです。うん、やっぱりドジュラスは10回に1回ぐらいだね。よし、さっと倒しちゃおう。おお、いいよ。オッケー。あ、いや待って、よくなかった。うまいことカウンター取られそうだった。危ねえ。オッケー。この技もね、アースウォーカーノアと一緒で途中キャンセルが入るから、まあまあよしあしだよね。うん、でもまあ猫スカドライブよりも敵を吹っ飛ばさない分マシかな。雑魚にも使っていきやすいね。猫スカドライブはほんと雑魚ぶっ飛ばすからね。あれがちょっと使いにくいところ。よし、ホジロー君はね、攻撃力高いからな、ちょっと注意して戦わないと。やっべえよ。おいおい、めちゃくちゃ食らうじゃん。ちょっと回復して、あと、うん、あと2発でいけるか。あ、1発でいけた。で、いいやつは何も出てないね。はい、ではそのままマゼラボルトいきまーす。それでは来ました、マゼラボルト行こう。まあ戦いやすいだろうね。攻撃もキャンセルできるし、ダメージも取れるんで大丈夫。ここキュウミ先輩とかきつそうね。キュウミ先輩多分つらいと思うよ。攻撃一発一発が長いから。まあ紫の前の時だけどね、あれだとちょっと辛そうな気がする。もう回ってる途中にこのブレイズとか食らっちゃったら死ぬもんね。多分死ぬ。さすがに耐えきれんでしょ、全部食らえば。まあまあ、あれか、宇宙服装備してればそんなことはないか。クリティカルさえ食らわなければなんとでも。おおおおおおやべえやべえ、油断してるとこうなるね。まあ普通に行きましょう。ブレイズの時に横に避けて攻撃、これが一番ダメージがね無難に入る。うん、敵の攻撃してる間はもう基本攻撃しちゃダメよ。基本攻撃はなしで、通常攻撃も基本しない方がいい。必殺技、とにかく敵の隙を見つけて必殺技を入れていく、これが一番無難。とにかく反撃をねもらわないようにしないと。一発一発がもうこの辺になると痛いからね。あ、いった。あれの判定が若干難しいの、ヘッドクラッシュは。ちょっと後の方にダメージが来るっていうか、ちょっと見切りが難しい。はい、敵の失礼。ブレイズ、あ、ヘッドクラッシュか。ブレイズして、お、もう終わるかな、そろそろ。
いけ、最後ちょっと押せ押せでいくか。いやちょっと無理はせんとこう。はい、オッケー。なんか出たか。オーロラスマッシャーだね。こいつよく出すもんね、オーロラスマッシャー。はい、まあ、とりあえず今日はね、ラント君でボスラッシュ4体倒してみました。まあ結構楽勝だったな。それではまた出していくのでチェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。そいや。